はい、そうですね。ちょっと思ったことがあったんでお話ししたいと思います。最近の風潮でペットは家族みたいなことを言う人がいますよね。ペットを家族と同等のように優しく大切に扱うということは間違いなくそれでいいと思うんです。でもそれが拡大解釈してペットは家族と一緒というふうに言うのはもう大きな間違いだということです。というのは、よくよく考えてみればですよ、これ言葉のあやでも何でもなくて、家族だったら売ったり買ったり譲ったり譲られることはないわけなんで、そもそも最初の時点から、ブリーダーさんからにしても、友人から、もらったりもらわれたりするのも、ペットショップで買うのも、家族はそういう形ではないわけで、まあこんなことを言えばあれですけど、じゃあ家族間でもいろいろね、養子縁組云々観音っていうのがありますけど、それはものすごい手続きとものすごいプロセス踏んで、大変な思いをしてそうなるわけで、ちょっと違うわけなんで、これ本当に語弊があっていけないんですけど、全く違うものだということ。っていうことはもう命の重さにね、重い軽いはないですけど、そこを履き違えて、結局私はそれを懸念しているのは、ここら辺の言葉でも分からずに子供たちが、ペットは家族と一緒だから、だからそんなわけのわからない人よりもっていうようなことにならないようにという。で、まあ例のまだこれずっと引っ張って引っ張って申し訳ないんですけど、ここ数年でそういったことも変わってきて、要はメンタリストの方がああいうようなペットのことで、動物のことでなったのは、数年前、その動物を避難所に、連れて行く時にっていう問題が、そんな連れて行きたい家族と一緒だからっていうことは、その時は擁護された方向だったんですよ。そうだよねと、ペットも家族なんだ、だから締め出すなんてっていう、その辺の延長線上があって、今回の発言になったっていうことは、まあ考えられるわけですよね。でも、もう時が経って、この数年で状況が変わってきて、その延長線で言った今回のことは、まあ行き過ぎだったっていうことになってしまうわけですよね。で、まあこうやって私もこうやって猫取っておりますが、正直言って、まあこれ何度も言ってますけど、時間がある暇の時はそりゃ可愛いだのどうのこうのってなってますけど、今こうなってくると、自分で手をかけずにお金をかけて、例えばこの毛並み一つ、爪切り一つも、もう自分やれないです、正直言うと。その時間がないっていうか、そこに余裕がないんですよ、心に。こうして毎日、投稿したり、これはやめれるわけもなく、やめていったら、この子たち自身の、生活も脅かされていくわけですね。本当にシート一つ、砂一つ、食べるもの一つ、これ維持していかなきゃいけない、これ走り続けなきゃいけないわけですよ。まあ、我々みたいなこういう仕事を配信してると保証はないわけですから、季節によったり状況によったり、まちまちなわけなんで。で、それをやっていくには、やっぱり今まで自分でやってきたことを外部に任すという。だからそれによって、そのお金が世の中に回っていくってことにもなりますから、悪いことではないんだけど、私としてはちょっとかわいそうだなという気はあります。やっぱり気持ちの中で邪険になっていっちゃうのはあるんですよ。ところが、これが親だったり兄弟だったり子供だったりしたら、そういうわけにはいかないんですよね、正直言って。まあそういう人もいるのかもしれない。そういう、まあそうだな、どっか預けてどうこうっていうことを、子供でも、じゃあ例えば奥さんに、じゃあお金渡すから好きに遊んでおいてということがあるのかもしれないけど、やっぱりそこは違ってきちゃいますよね。まあそうか、そういうことか。でもまあ、そうだな、なかなか難しいな、これ。まあね、今ベッドに対してもちゃんとお葬式やったり、それなりに、まあ外国だと自分の遺産や財産をね、残していくっていう方もいるわけだから、まあその気持ちもわからなくもないんですけど、日本にはね、その歴史の中でね、非常に学ぶことがあって、まあ徳川時代ですね、生類憐みの霊っていうことがあって、なんかあれは非常になんか悪いようなことを、
お犬様とかなんとか言ってるけど、本来の趣旨っていうのはそうじゃなくて、きちんと動物愛護と生き物を大切にしましょうということのかなり高尚な考え方であって、当時としてはもう画期的な考え方だったんですよ、それは。ところがそこのと、まあ、ちゃんとした考え方を下々っていうか役人、要するにそれを執行する、まあ昔、まあ今でいうその警察官とか取り締まる側のその直接の、まあ昔でいうもうその、十手持ちだとか、いわゆるおまわりさんみたいな、分かりやすく言うとですよ、そういう人たちがそれを拡大解釈して、もう犬を引き連れていったらもう人間より犬の方が偉いんだぞと、将軍様のお触れだぞという形でそれをおかしくしてっちゃっただけで、考え方としては、動物愛護っていうことを、動物をきちんと正しく扱えば人にも優しくなりますでしょっていうような話であるわけですよ、本来は。何でもかんでもそのひどいことをしちゃいけませんよっていうことだったんですよ。それがまあ結果としておかしくなって、あれを私たちが子供の時はひどいことだっていうこともちゃんと考えていくと、そうではないわけなんですよね。でこういったいい例もあるわけなんで、そこを考えていくと、行き過ぎてしまうとそれが跳ね返って逆に生きにくくなってしまうということになると。まあね、こういう話はね全く伸びないんでございますね、やっぱりね、だってこれだって嫌がってますもん、今の時点で。これ別にこんなこのよくわからないことで、まあ、じっとこの子はしてますけど、この状況が楽しいわけではないと思うんですよ。カメラが向いて、まあ、本人に気がいってるわけじゃなくって、だけどまあ我慢してるっていう状況だと思いますよ。だから最近あんまり撮ってないですけどね。わかりませんよ、聞かないとわからないんで何言ってるのか。でも結構これって楽しい状況ではないと思いますね。耳元でなんかおっさんがグズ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 ブツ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 言ってるわけで、このやってることが自分の生活に直結してるってのがこの子は分かってないわけですよ。だからこれを向きを変えたりこっちにやったりするっていうのはもうちょっとさすがにできないなって思ってるんですよ、私は。でこっち向かしてくださいとか、もっと見せてくださいって言うけど、それはこの猫とか動物に負荷がかかってくると間違いないですよ、やってて分かるんですよ。だからまあその動物チャンネルの人たちを別に私は変に言ってるわけじゃないんですけど、何かかぶせたり何かその本人たちが喜んでるかどうか分からないんだったら、なるべくやらない方がいいなっていう結論なんですよね。ここも分からないですね。よく朝のね、その報道ニュース番組なんかでも必ず動物を入れてくるわけですよ。こう猫がこうしてた、犬がない、まあそれは今猫ブームなんで猫入れてるの伸びるかもしれないんだけど、そうすると専門家みたいな人は猫はこうでこうでってこういう風でこういう風でって、でもそれも本当かどうかわからないんですよ。数年前まではこうだったっていうことがもう今全然違ってるんで、だからそのなんか分かった風に言ってる人は信用できないですよ。私が信用するのはパンク町田さんだけですあの人はムツゴロウさんは前座だけど、パンク町田さんだけは信用できるなって思いますよ。あの人だけはもう、だって動物で裸で抱っこしますもん。やっぱりそれはそうだろうなって、服なんか嫌に決まってるよなって思う。あの人だけはなんか信用できるなっていう気がします。はい。